なんかさ、前のとつまちでさ、前の僕の誕生日記念かなんかのとつまちで、来てくれた人が次の来てくれる人のお題を考えるみたいなシステムでやってたんですね。そしたらデロンさんだったかな、デロンさんが、次の人の質問は僕と一緒にディズニー行ってくれるみたいな、行こうみたいな感じの、家みたいな感じのね、圧力をかけられて、次が麦ちゃんだったんで言わざるを得なくて行ったんですよ。そしたらいいよっていう風に言ってて、僕がって、いやいいよもどうなんだっていう風なのがあったんですよ。でそれでなんか、あの陽キャに対して、あの動揺する剣持ちみたいな感じの雰囲気だったじゃないですか。まあそれはね、そうだということで受け止めてたんですけど、最近、まあ2期生はみんな5周年なんで、ちょっと振り返ったりね、あの同期を語るみたいなことをしてるんですけど、麦ちゃんが配信で、まあ剣持ちを語るみたいなタイミングになった時、たまたま見てて、ディズニー行ったって言って、行ってねえよ、行くか、行って幸せになれるか、麦、行かないよって言って、ディズニー行ってないです、剣持ちとやとディズニー行ったんですかって、行ってないです、行った方がいいですか、これ幸せになる、これ麦が行ったところでみんな行ったと思ってんですか、行くならハッピトリで行きますよ、そんな、あ、二人でなんて行きません、行けよ、行かねえよ、なんなんだよ、行かんでしょ、ハッピトリで行こうよって思うよね、いや行かないんだったらあの時間何だったんだよ、おい、無駄に動揺して僕が陰キャ側みたいな、女の子慣れてないみたいな感じの雰囲気出させやがって、何だったんだよお前、じゃああの時断ってればよかったじゃないか、おい、ということでね、いやいいんですよ、別に行くならハピトリで行くじゃん、だってそれはねいいんで、それはそれでいいんだけど、行かないなら行かないでいいけど、じゃあなんであの時一瞬なんかええかっこしいの、なんか全然自分行きますけどみたいな感じのスタンスで行ったんだ、あの引きこもりがもと、今19だ、なんだ知らねえだけど、ということでね、はい許せないなんであの時一瞬強キャラで僕を弱キャラに陥れたのに、今別に弱同士なんでおかしいだろということではい、ありがとうございます、ハピトリで行けよ、いやまあ全然ハピトリとかだったら行っていいんだけどね、うん、まあ一時ですよおじいちゃん、すいませんね、同国をしてさはい